みんなかっこいいと思うタイプの難しくて入手難易度が高い。見て今多分奇跡の瞬間ではある。はい、どうもこんにちは、みもりです。いつもお世話になっております。そして今回のカメラマンがこぶししこぶしくんです。いや、くしけんですよ。くしけんか。なんだよ、し多いな。ごめん、ぐー、うん、し、うん、剣だと思って、グーの拳、うん、で、まあ、死があって、うん、で、剣、だから拳。いや、かっこいい方の感じでしょ、それ。かっこよくない方の剣なの。まあ、どちらかというと。あ、そうなん。そっちだったらよかったけども。いや、それやめてあげてよ。代々受け継がれてるんだから。一緒に全然作っていこう。採卵をします。はい、何だと思う種類。ウエストウッディ大四角クワガタ。おー、当たるんかい。当たるんかい。いや、でも最近はそんなイメージですよ。あー、まあ確かにね。そう、ウエストウッディ大四角クワガタ。はい、まあ最近だとクワカムの部屋メインコンテンツになってるんですけど、第1ラインのウッディは、うん、一応まあ動画では最後かなっていう感じで前回撮ったんですよ。はい、多分具試験だったかな。はい、30結果的に35になったって感じ、はいはいはい、でそっから何匹羽化してくるかねっていうところで、うん、で次のやつはすごい卵取れてる。お、3回ぐらいやって、ちょっとどれぐらいか分かんないけど、まあ2桁は超えてっていう、1回目で2桁超えてるから、うん、はいはい、そうだからちょっとそこもまたおさらいしつつ、10日ぐらい経ってるんで、うん、また何個産んでくれてるか確認していきましょう。はい、はい、じゃあまあ早速今回のやつ出しますよ。今回、採卵するやつこちらです。はい、いや逆逆。あれ、あ、こっちに出ちゃった。ごめん。何その、うん、おっちょこちょい演出。いやいやいや、こっちに出ちゃうんだよ。魔法おっちょこちょい演出。そう、背後取りたがるから。前世ライオンだから。いや怖いな。そういや、ライオンって背後取るんかい。いや、分かんない。あ、背後以外もあるけど。獲物を、そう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 、みたいな。うん、俺がシマウマ色だからさ。いや、青いな。魚の色だよ。いや、魚の色はそんなわけではないでしょ。深海魚みたいな。あんまないから。ごめん、おっちょこちょいやっちゃったんですけど。はい、こっちに出す予定だったんですけど、これね、これがもうウッディの、まあ、材をふんだんに入れてるケース。これが産卵セットの状態で、一応3回採卵してるのか。うん、1回目が12。うん、すごいな。すごい。で、2回目が7。はい、で、3回目も7っていう感じで、3回で26個取れてる。はい、そう、すごい。で今回、10日間、9月18日から9月29日、まあ11日か、はいはい、で何個また産んでくれてるかっていうところになって、そう、これはもうすごいことで、僕からしたら、はいはいはい、もうウッディ採卵で卵が取れてるっていうのが当たり前の状況になってるっていうのはすごいことです。そうだから、まあ今回もね、取っていいイメージのまま、また次の採卵も取りたいなと思うんで、はい、まあ、目標はね、ちょっと言わせてもらいます。5億です。いや、多いな。映画作るお金か。5億かけて作ります。それ前もなかった。あった、うん、いや、おい、自覚ありかい。あった、じゃなくて。新鮮味ないなと思ったら、うん、行った後に気づきました。あ、言ってましたね。なんかいいの思いついたと思って出した後に、すぐ、あ、なんかなんか、言ったような気すんなって思ったら、バレた。映画の制作費じゃないんだからとか言ってた。確かに、あ、うん、なんかちょっと言い換えてるな。そう、ちょっと言い換えてる、一丁前に。よくないな。あ、でもまあ確かに、それはもう映画の制作費かもしれない。ちょっと言い過ぎたね、ごめんなさい、訂正させてください。5兆です。いや、多いな。算数の教科書でしか見たことない。いやいや、聞いたこともないし。5兆、あれ以外で見たことないんだよ。なんだろう、忘れさせるかのごとくまくし立てるじゃん。まあ目標は、まあ5ですね。うん、はい、うん、5でもすごいこと。あー、もうこの4回目にして、うん、4回目にして5もすごいと思うから、うん、そこちょっと5超えたらもう万々歳。正直卵あれば万々歳なんだけど、うんうんうん、十分産んで頑張ってくれてるんで、はい、うん、まあとりあえず5を目標にやっていきましょう。さあ、チェックです。いきます。お会計みたいになっちゃったな。初めて聞いたもん。確かに、動画で。確かに、チェックです。じゃあ行きましょうか。こんな感じになってますね。お、やっぱめっちゃかじってるな。お、上から見ても分かるぐらい。
個、まあとりあえず僕はパッと見ですけど1個はすごい反応ありますね、やっぱり。ちょっとじゃあ順に見ていきましょう。どうだ、まずこれ、これもともと結構かじってたやつなんだけど、まあ、でもちょっと反応ありそう。ここは前なかったような気がする。上、あ、なるほど、うん、この10日間の間で、ね、そうだからちょっとこれもチェックしましょう。チェックする剤もう反応してないからチェックしない剤っていうのを分けていきますんで、はい、さあこれ、あ、これもかここかじってるけど埋め戻しみたいなのはなさそうだね。あ、うん、まあ一応チェックしましょう。さあそしてこっから、あー、ここもこれもかじってるけどね、これね、あ、でも埋め戻しありそうだぞ。どうだ、これはどうだろうな。これちなみにえのきなんですけど、はい、あ、えのきじゃないわこれ、あ、えのきか、えのきなんですけど反応はするけど、これはね、なんかなぜか埋め戻しが少ない。かじりはするけど埋め戻さない、埋まないみたいな感じだけど、ちょっと怪しいとこあるんでこれもチェックですね、はい、あ、で見てこれ今多分あれなんだけどさ、わかる、メス、これ今頭突っ込んでるでしょ、はい、この後産卵する感じ、今いわゆるかじってるみたいです。そう、この後卵、お尻を突っ込んで卵を産んで埋め戻すって感じ。木のクズみたいな。そう、だからちょっと邪魔しちゃうね。あ、まあまあちょっと一旦びっくりさせない程度に行きましょうか、はい、さあこれ、あ、これは全然かじってない、これはかじってないですね。これは見なくて大丈夫。さあそしてこれ、これはどうだ、これとかすごい反応してくれるんじゃないかなと思ってたけど反応しないですね。ここもかじってはいるけど、これは前のやつなんで、これも上も反応なしかな。上も反応ないですね。うん、これも反応なしで、これがね毎回すごい反応良くて、ここ周りがね、ここ周りにすごい反応あるんだよ。やっぱり今回もかじってますね。ここは多分破片がたまたま入ってっただけかな、あ、もしかしたら。まあでもこれもチェック、要チェックですね、はい、さあそしてこいつね、これがねちょっとメスがめっちゃかじってこれからっていうところになっちゃったんだけど、はい、これ今すごいよね、こうやってかじってくんだよ。初めて見ました、ね、確かに見る機会ないもんね。これはすごい、めっちゃ頑張ってます。でもこの材がやっぱ一番こう反応あるね。何が違うのかねってぐらい反応する。これ、こればっかりはちょっと分かんないですね、うん、ちょっと雰囲気感じてるかな、絶妙だな。まあでもこいつもチェックします、はい、本当はねやめときましょうって一旦こう、なんか今日はちょっと割り出しできないですねってなるんだけどね。うん、でもまあちょっとやりましょうか。あ、うん、なるほど、申し訳ないけど、じゃあはい、これでだからもうこの2本は戻します。はい、で、この4つちょっと確認していきましょうか。はい、ちょっとこいつは最後で、よし、じゃあこれで4つちょっと確認していきましょう。さあ、そして必要なものちょっと出していきます。必要なものこちらです。はい、いや逆ですってこっちに出しちゃった。好きだな、ごめん、不安定なところに乗せるやつ。そう、ごめん先生、インコなもんですいません、乗るけどいやいや、待って、ここにね、うん、やっぱ名残があるみたいすいません、これ受け皿、卵を取れた時用の受け皿と、はい、ピンセット、材を掘り返す用のピンセットと卵が出てきた用のピンセット、シリコン製ですね、はい、はい、この3つでやっていきましょう、はい、これまあちょっとね卵が取れてるっていう心の余裕がねやっぱ僕らを交差してくれてる、うん、まだ今日はまだ見れてないですよ。まあね、うん、これで見れなかった時の落差だけはね、うん、ちょっと、ね、ないできるだけないようにしたいね。いや本当よ、うん、さあ行きましょうか。はい、これね上かじってるからねどっかありそうだけど、上はねやっぱね埋め戻しがちょっと分かりづらいから、あ、ここだね、がっつりここ埋め戻してますね。さあどうでしょうか。1回目の産卵セットからもう1ヶ月経ったからね、こっからねやっぱ卵の数減ってく
徐々に減ってくイメージではあるけど、さあどうでしょう。すごい綺麗に埋め戻してるけど、お、ありました。え、おお。あ、でもちょっとね、待ってね、どうだ、しっかり埋め戻されてはいるけど色が悪い気がするな。あー、やっぱりここちょっと黒くなってますね。これは確実な無精卵。あー、ちょっと雲行き怪しいな。全然喋んなくなるじゃん。ちょっと黒い、これはちょっとダメタですね、はい、幼虫にならなそう。あー、もうこの時点で、うん、そうね。だからどうなんだろう、こういうのが出てくると怖いよね。あー、うん、もう全部こういう、そうそうそう。で、まあ他の種類を頻繁に採卵するわけじゃないから何とも言えないけど、やっぱウッディは孵化率は悪い気がする。印象、孵化率は悪そうな気がするかな、正しく言うと。まだちゃんとは確認してないんで全部、はいはい、うん、でもやっぱ確実にダメたみたいなのがあるから、そこはやっぱ孵化率悪いんじゃないかなとは思うけど、他の種類も全部採卵卵で取り出して確認した上でじゃないから、実はみんなそんな感じなのかもしれないけどね。そう、幼虫になってるのをたまたま取り出してるだけだから、はい、うん、無精卵の数は実は同じぐらいなのかもしれないけど、ちょっと多いんじゃないって思う。さあちょっとまあでも産んでくれてはいたんで、はい、うん、他もあるのを信じていきましょうか。これはなんで、これ1個ですね、はい、さあそしてこれ、これもどっか、あ、ここか、ここかじってはいるけどっていうところですね。これはかじっただけな感じだな。うん、そうですね、かじっただけですね。でも反応はすごいしてる、うん、こうメス自体がすごい、こう産卵意欲がすごい高いかもしれない。そしてこれ、これはね、こことかかじってはいるけど、もう埋め戻しがないって感じ。ここもそうだけど、なんかそういうのが多くて、これはここもかじってはいるけどね、ここがね、ちょっと埋め戻しっぽいかなっていう感じ、はい、だけど、あーでも、あー、ここも違うな、そんなに深くまで埋めてないというか、うん、そうね、ここも埋んでないですね。どうだ、こことか、あ、これはもともとか。でもここどうなんだろう、前回のやつかな。意外と断面にも産むんだなっていうのが、今回今年知れた新しい発見かもしれない、ウッディでいうと。あ、でもまあここもないですね、これもなかった。なんかもうこの2個って感じだけど、はい、こっちはどうでしょうか。ここら辺もかじってるの、ここもかじってはいるけど、これは前回のやつかな、前回のやつっぽい。ここも前回のやつにこの木の破片が埋まってただけかな。さあ、あ、ここはどうだ、あ、ここもそうですね、やっぱここら辺か。でもこうやってね、ウッディの採卵を定期的に随時動画にできてるっていうのは感慨深いぐらい。やっぱウッディはもうクワカブ飼育やれば絶対にこう知るから、その自分が飼育したいと思うか思わないかは別で、あ、そんな種類がいるんだっていう、その飼育したら出てくるそのすごい虫みたいな感じ、すごいクワガタといえば何で、飼育してる人に聞いたらやっぱウッディの率が多分高いと思う、ってぐらいやっぱそういう飼育者の中での最上位クラスかもね、値段的なこともそうだし、うん、こう維持されるのってまあないから、クワガタカブトムシってやっぱ、基本は繁殖しっかりしてくれる人が、あとはなんだろうな、そう難しいやつに限ってこうみんながかっこいいと思うような種類じゃなかったりとかっていうのもあるからあれだけど、やっぱみんなかっこいいと思うタイプのクワガタで、かつやっぱちょっと難しくて入手難易度が高いっていうのは珍しい。
ここすごい綺麗ここ産んでなかったらちょっと怖くなってくるかな。さあどうでしょうか。ちょっとでも埋め戻しが弱い気はするけど、あれダメたですね。黒くなってるね。これ明らかに分かるような。ちょっと心配だな大丈夫かな。まあ、産んではいましたね。なるほど。さあ、あとはここちょっと綺麗なの見たいな一旦。ちょっとどうだ、あこれ結構奥にある、あるかも。あるか、ちょっと待って。ちょっともうすでにオープニングの僕たちではないです。実力を見せつけられない。ちょっとまだ終わってないから。芸人って言わないでよ。じゃあ下の忍びと書いて。ああそうなんだ。いやちょっとやめてよ、ナルト持ってこないでよ。クラスでは強かったんですけど、うん、隊長クラスとか常任とか田里の抜け人みたいな、うん、やっぱ歴が違う、うん、だから技とかの質もスピードも違くて、うん、こう圧倒されて、うん、まだまだじゃないか俺たちっていう風になっちゃう。今なの俺ら4回目だよ、これこいつの再乱。今まで何やってたってなるけど、まあ、ちょっと一回ブレイクしましょう。まあそうね、ちょっと有頂天になりすぎてたな。ちょっと気引き締めて、うん、はいはい好きすぎじゃん、さっきもスマホで見てたし。さあどうでしょう、こっちはね下を向けてたから産んでないと思うんだけど、やっぱすごいな。まさかな2個中2個ねえっていうのは不安ですね。ちょっともう精子が蓄えられてないかもしれないね。これはちょっとなかったですね。ちょっとダメたが1個って感じでした。はい、あ見て見て、来た来た来た。おおこれ産んでる。産卵シーンですね。すげえ。これちょっと再卵できないかな。確かに。これをね産んで、産んだ後にこう足を使って埋め戻していくから。はい。生命の誕生の瞬間ですね。誕生の瞬間だと不可だけど、まあ始まりではある、はい、すごいね。意外と見れないもんですよね。いや見れないね、やっぱり。そうそう、やっぱその瞬間立ち会うってなかなかできないからね。ケース越しにとかたまにあるけど、あでもやっぱ蓋開けちゃうとビックってなって、うん、こう産卵やめちゃったりとかするから、うん、それでいうと今こうやってるの結構びっくりだ。奇跡の瞬間ではあるね。産んだのかな、まだかな。ここも足も取れちゃってるから、後ろ足結構ボロボロな状態ではあるんだけど、こうやって頑張ってくれたのを俺らはこう取り出してるから、それでまあ一喜一憂させてもらってるっていう立場だからね。これすごいな。12個とかあった時は、うん、12回。そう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 大変よ、こんな木を削ってさ、そんなん考えられる俺らからしたら。いやだから女性、うん、男は無理ですよね。あ女性はなんか強いって言うじゃないですか、なんかそういうのね。赤ちゃん産む時も、うん、男の確かに、ね、もう俺らじゃ分かんない部分だからな、うん、そこの辛さがもう苦じゃないぐらいやっぱ愛おしさが出るからね。うん出るのかもね。もう、まあ、俺も結婚してるから分かるんだけどさ。いやしてないよ。なんか危ねえな。え日々が忙しすぎて見えてるんじゃないですか。いやいやいや家帰ったら。
や、でも俺も結婚してることにしようかなと思って最近なんなんそれ前も言ってたらなんか、うん、どういうこと。ちょっともう今一旦結婚できなそうだからさ結婚して今2人子供いるんだけど、そういうことにしておく。そういうことにしてる。男の子と女の子、そう、それで満足するなら別にいいですよいやいやいや俺も広めていきますし、ね、ちょっとね保育園探してるんだけどね、意外と近くにもうなくて、あーあるけど、うん、そういう問題大変。そう、もう幼稚園でいいんじゃないかと思ってるけどね。あ、うん、そう、でも俺共働きだからさ、へえ、うん、奥さんも働いてるし、はいはい、うん、まあ、ちょっと大変ではありますけどね。だからまあ父親と母親見てもらおうかななんて思いながらね、連絡はしたりするんだけど、いかんせんコロナでやっぱ来れないから。まあそうですよね、うん、ちょっと具志堅俺ん家いてくんないいいですわいいですわはどっちいや、やめときます。俺もちょっとさすがに。そうか、具志堅も、うん、今5人家族いや、いないよ。あ、そうか。じゃあだとしたらのんびりしすぎだと思う、うん、5人家族やだな、主が奥さんがさ、家事洗濯とかしてるときに YouTube 見ながら気紛らわしながらこう洗濯物畳もうと思ってさ、うん、こう YouTube 開いたら例えばおすすめとかにさ、うん、これ出てきて、うん、こうふと開いたらこんなことやってるお父さん2人嫌だよな全然何々ってそうケタケタ笑いながら確かにな、はぁって言われるかもしれない洗濯物畳みながら俺らのだけしわくちゃいに畳まれてるかもしれないいや、ありますよ、そう、見て何の話だったこれ、見て見て、あ、海、産んでるんじゃない、なんなら今、お尻ずっと突っ込んでるよね、これわかる、はい、どうだ、映んないかな。てか、もうやっぱ後ろ足がもう両方麻痺して弱ってきてるから埋め戻すの大変なのかもね。あ、こんな後ろ足動かすんだよ。てか、はい、これどうなってるんだろう、見える。でもお尻を出して今突っ込んでる状態だから、はいはい、ちょっと産むのやめちゃったかな。今さっきちょっとだけ膨らんだの分かる。うーん、なんかでもあったような気がします。そう、あれ脱腸なのって心配になるやつなんだけど、はいはいはい、あれ一回こう出てきて、産卵管みたいなのが出てきて、うん、あー、でそれがへこんだ時に卵が出てくるみたいな感じだから、はい、そう、ちょっとね今多分まあ俺らが、まあ、いすぎてちょっともう引っ込めちゃったんだけど、はい、映ってたら最高だな、うん、ちょっとどうだろう、採卵できるかな。ちょっと気をつけながら行きましょうか。はい、あ、絶妙だね、まあ、動画的にはタイミング良かったっちゃ良かったけど、はい、せっかくなら卵産んでほしかったな、見たかったけどね、はい、ちょっともう産まないかもな、もしかしたら。今はちょっと分かんない、一応このまま行ってみましょう。まずね、このごめんなさい、メスの上のここね、ここ可能性あるんでちょっと行かしてもらいます。やっぱこの材だけ異様に反応するな。これって決まったらもうここにバンバン行っていくんですかね。まあお気に入りみたいなのはあるんだろうね、うん、はい、こいつが良すぎてこいつにしか産まないってパターンもあるしね。もう一点集中、うん、あ、でもここは産んでないね。ちょっともうでもやっぱかじってはいるけどっていう場所が増えたかな。うん、だからやっぱあのさっきの無精卵が2個あったけど、それもそういうことかもしれないね。もうちょっと精子が蓄えられてないみたいな状況だから、産もうとしても産めないみたいな風になってるのかもしれないし、どうでしょう、ちょっと。こう埋め戻しみたいなのちょっとないな。ここかなと。あ、ここはすごい綺麗。
でしょう。あ、でも、あ、でも違うわ。ここもかじって、あ、ここはどうだ。さすがかな。ちょっと細いから見づらいけど。あ、でもないか。あ、ないね。ちょっとやっぱ結構もう限界迎えてるのかもしれないね、体力的な。うん、あ、ここもちょっとかじってるだけか。ここもかじってはいるけど、結構深くかじってるけど埋め戻してないもんね。うん、そうっすね。うん、かじってるだけですね。きついのかもしんないな。そうだね、上も意外とかじってたけど産んでる量は少ないね。まあ、こんな感じか。まあ、ちょっとここで終了させていただきます。ちょっと、まあ、結果取れた卵はちょっと見づらいんですけど2個ですね。はい、2個で2個中2個ダメタですね。無精卵です。確実に幼虫にはならないかな、っていう感じになって、でやっぱ空打ち、その削ってある程度埋め戻してるけど卵がないっていうのも増えてきてるんで、ちょっともうお腹の中にこう卵も蓄えられてないのかもしれない。その精子も蓄えられてないかもしれないし、ちょっと産む体力はちょっともう残されてないのかもしれないね。まあでもそれ今まですごい頑張ってくれてるから、はい、まあ、十分ですね。で、まあ、まあ映像的にはすごい貴重な瞬間にも、まあできればね、産む瞬間とかも見れたらよかったけど、はい、まあちょっとさすがに負担がでかすぎたっぽくて、そこまではいかなかったですけど、はい、いい時間ではありましたね。ただまあ綺麗な卵も取りたかったけどね。まあまあまあ、いや僕別の動画も4回目だったんですよ。うん、3回のはちゃんと取れてるってやつで、うん、4回目だから正直結果的にはしょっぱい感じにはなってますけど、まあでも最後までこう力を振り絞ってやってるのは、しかもこんな綺麗に見れたの初めて。確かにね、産卵の途中は。それは貴重ではありました。やっぱすごいけなげな感じがするね。はいはい、メスとして使命を全うしてる感はめちゃくちゃありましたね。すごかった、本当にオープニングが嘘みたいだけどあれで運気全部持っていかれたんじゃない運勝ち運みたいなこんな奴らにあげるわけにはいかないみたいなそうそうそう、いやそれでも続けるよ俺らは大事、改善した方が。なんかサッカーつけましょうよいやいや緊張するってセリフついてたら喋れなくなるじゃんそんなさ、ペライチで送ってもらって、いやいやそんなペライチサッカー、尺もワードとかもいい、考える日いやだよ、多分行きづらいって俺動画撮らなくなっちゃうもんそんなすねて、すねてというか辛くなると思うあ、フリーでやった方がいいのか、いや、やっぱね、やっぱクワガタカブトムシは一応今趣味の部分でもあるから。あー、なるほどね、難しいところだ。いや、そうよ、気難しいね、結婚できなそうだないや、それ何回言うんだよ、それ好きだ、その話やっぱもうそういう時代になってきた。で、学生の頃好きな子とかの話するのが楽しかったのの、また新しい境地かもしれないね、結婚したいっていうの。20代、後半、まあそうですね、後半の男の子、結婚してない男の子、結婚する見込みがなさそうな男の子の淡い、ちょっと強いな、三森さん。え、結婚できない人間の中でも最上位。いや、具志堅に言われたくないわできなさそうな、向いてなさそうな。いや、結構やっぱ俺から見てもちょっと思います。あ、嘘、たまにね。マジ、え、どこが全部。いや、全部なんかい、ちょっとじゃないじゃんびっくりするぐらいじゃん。まあ、いろいろ要素あります。ああ、まあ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 、それはしょうがないですけどね。ちょっと卵も無精卵だったのに、やめてよそんな、なんかダメ押しで来る感じまあでも、まあ楽しくやらせていただきました。はい、ちょっとまあ4回目ですから。ああ、そうね、なんかいろいろ落ち込んじゃったけどでもまあ、その
メスの貴重な時間も一応立ち会えて、はい、うん、卵はちょっと無精卵でしたけど、はい、まあ、一応あの動画外で管理するんで、そう、うん、まあ、念のためね、念には念を、はい、分かんないですから。でまたその幼虫が孵化してきた孵化率とかもね含め、うん、また報告させていただくんで、はいはい、まあ、次の採卵が先なのか僕の結婚報告が先なのか、うん、ちょっと楽しみに待っててください。いや動画が先だと思いますけれども、いやいやいや、さすがにね、まあ、俺もそう思う、さすがに。なんでじゃあ出題したんですか問題を。まあでもぜひ楽しみにしててください、はい、で今後もこの子たちも追っていきますし、もちろん他の子もたくさん魅力的なのいますんで、まあ、過去動画だったり、まあ、今後の動画だったり楽しみにしていただける方はチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。はい、はい、で、まあ、具志堅も YouTube チャンネルやってますんで、そちら最近はね靴がゲストで来てて、靴とおしゃべりしてるんですけど、靴を買った動画ですよ。なんで靴がゲストって、ゲストのね、なんかわかんないけど頭の方持ってから、いやでそれ靴したりしてるんですけど、いや靴がゲストなんてないです。メルカリで買ったらしいです、ゲスト。いやだから靴を買ったんですよ。悲しすぎるって、俺そんな呼べなくないよ。少しはいるから。人望はね、そうそう、あるから少ないけど、うん、まあでもちょっとそちらも、気にかけて見てもらえたら嬉しいですね。はい、はい、そんな感じで今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。